今回は熱海へやってきたのだ。最近ちょっと疲れ気味だったのでリフレッシュ目的で来ました。実は熱海は去年も来てて、行きたい観光スポットは結構回ってるのだ。だから今回は予定も決めずにほんとフラッと癒されに来た感じなのだ。どこかでコーヒー飲んで美味しいもの食べてのんびり過ごせたらいいなって。東海道線で来たんだけど、車内はガラガラで快適だったのだ。来るまでの電車の中でも結構いい感じの読書タイムを過ごせたのだ。移動時間もリラックスタイムになるのが電車旅のいいところなのだ。熱海に近づくにつれて海が見えてきたりして旅してる感じが出てきたよね。そして正午前に熱海駅に到着なのだ。駅に着いてびっくりしたのが、とにかく人が多い。外国人の観光客もたくさんいてにぎわってました。去年来た時は外国人は全く見なかったので驚きました。それじゃあ早速散策スタートなのだ。まずは駅前の平和通り名店街を散策するのだ。平和通り名店街は熱海駅を出てすぐ右手にある商店街です。全長約250メートルのアーケード街で昭和30年頃に開通した歴史ある通りなんです。昭和レトロな雰囲気が漂ってて、歩いてるだけでどこか懐かしい気分になるのだ。老舗の干物店や温泉まんじゅうのお店から新しいスイーツ店まで新旧のお店が混在してるのが面白いです。約70軒ほどのお店が並んでて見応えがありますよ。人が多くてにぎわってるのだ。食べ歩きしてる人がいっぱいいて縁日に来てる感覚になるのだ。本当だね。歩いてるだけでワクワクする商店街です。観光地に来たなっていうこういう雰囲気が好きです。最初に目についたのはコッコなのだ。黄色いパッケージで黄色い幸せコッコって書いてあって熱海の定番土産みたいなのだ。正確には静岡土産になるのかな。黄色の箱が綺麗に並んでて見た目もすごく可愛かったです。でもびっくりしたのがガンダムバージョンのコッコがあったのだ。なんでガンダムって思ったのだ。コラボ商品なんだろうけど熱海とガンダムって意外な組み合わせでした。商店街を歩いてるとアワビ串とか温泉まんじゅうとか練り物とかいろんな食べ歩きグルメがあるのだ。僕も食べ歩きしたかったんだけど、どのお店も人が集まってて行列ができてたのだ。人気店は特に混んでたよね。買うのに時間がかかりそうだったので今回は断念しちゃいました。リフレッシュ目的だから並ぶのはちょっと避けたかったのだ。でも歩いてる人を見てるだけでも楽しかったです。みんな美味しそうに食べ歩きしてて熱海を満喫してる感じが伝わってきました。熱海シュークリーム、これは今時っぽいお店なのだ。ピンクと水色のストライプの可愛いお店でシュークリームがすごく美味しそうだったのだ。ここも人が並んでたね。シュークリーム専門店って感じで人気があるのがわかります。平和通り名店街は出てから南に向かえば海に出るんだけど、今回はあえて北に向かうのだ。電車で読書してる時にふと熱海って図書館あるのかなって思ってそれだけ調べてました。名店街を出てから5分ぐらいの場所にあるみたいなのでそこに行ってみるのだ。観光地に来てわざわざ図書館に行く人もいないだろうけどそれが面白そうです。平和通り名店街を出て北に向かって歩いてると突然大きなアニメ看板が現れたのだ。熱海の肉まんって書いてあるね。無料休憩所みたいだけどなんだかよくわからない施設でした。コインロッカーがメインでついでにガチャガチャもあるみたいな感じだったのだ。アニメキャラのラッピングが目立ってて面白いのだ。熱海って意外とこういうアニメ推しの施設があるんだね。そのまま北に歩いて5分ぐらいで図書館に到着なのだ。正面の道路を挟んだ向かい側には藤森稲荷神社がありました。小さな神社だったけど急な階段を登ってお参りしてきました。そしていよいよ熱海市立図書館へ。図書館巡りってその土地の雰囲気を感じられて意外と楽しいんですよね。結構楽しみにしてたのにまさかの休館日だったのだ。せっかく来たのにこれはショックでした。看板を見たら年に一度の蔵書点検、8日間もお休みとなってたのだ。ちなみに図書館の隣には税務署がありました。不思議な組み合わせなのだ。しょうがないので気を取り直して近くにある木の宮神社へ向かいます。図書館から歩いて 7,8 分ぐらいの場所にあるのだ。
木の宮神社は樹齢2100年を超える大楠があるパワースポットとして有名です。結構人がいるのだ。1月下旬の平日だけどたくさんの方が訪れてました。さすが熱海の人気観光スポットです。何気に今年はまだ初詣に行けてなかったから、ここを初詣にしちゃおうかなと思ったのだ。いつも行ってる神社はタイミング悪くて行けてなかったのだ。それもいいね。木の宮神社は来福縁起の神様として古くから信仰されてる神社だから初詣にぴったりです。参拝したいんだけど小銭がなかったのだ。キャッシュレス民なので札しかなくて、とりあえずエアお参りで先に進むのだ。売店でお札を崩してから改めて参拝します。本殿の横から伸びる細い道を進むといよいよ大楠なのだ。この大楠は樹齢2100年以上、高さ約26メートル、幹回りは約24メートルもあり、国の天然記念物に指定されたご神木です。本州で一番大きいクスノキと言われてます。すごく大きいのだ。近くで見ると圧倒されるのだ。この大楠には幹を一周すると寿命が1年延びるという伝説があります。願い事を心に秘めながら一周すると願いが叶うとも言われてるんです。じゃあぐるっと一周してくるのだ。大楠の横は小川が流れていて、川のせせらぎを感じながら歩けます。うろの中に小銭が投げ込まれてるけど、多分ダメなやつだよね。うろは入り組んでるし回収するのも大変そう。真似しないようにしましょうね。一周してきたのだ。これで去年消費した寿命がチャラになったのだ。パワーをもらえた感じがします。大楠の横の階段を上がると高い位置から大楠を撮影できるスポットがあるので行ってみるのだ。お茶屋さんもあります。人が多い割に席は結構空いてましたね。でも前回ここでお茶したので一旦パスなのだ。撮影スポットは行列ができてたのでここもパスかな。大楠の正面にクスノキの香りっていうお店があったのだ。イカメンチが売ってたので買ってみるのだ。イカメンチは熱海の名物なんだよね。イカや野菜、アジなどの魚のすり身を混ぜて揚げた地元のお母さんの味として親しまれてる料理です。280円だったのだ。ベンチに座って早速いただくのだ。熱々で美味しそう。これなかなか美味しいのだ。熱々のホクホクで中はふんわりしてるのだ。魚のすり身のうまみが広がってこれは癖になるのだ。熱海に着いてようやく休憩できました。それにお釣りで念願の小銭を手に入れたのだ。これでちゃんとお参りできるのだ。さっきはエアお参りだったからね。本殿に戻って今度はちゃんとお金を入れてお参りするのだ。 YouTube でがっぽり儲かりますように。邪念が大きすぎる。初詣なのでおみくじも引いてみました。おみくじは小吉だったのだ。書かれていることも小吉って感じ。なんだかんだ木の宮神社で結構癒されたのだ。人が多くても厳かな雰囲気があるしパワースポットでもあるからほんと来てよかったと思いました。イカメンチをお腹に入れて刺激されたせいか本格的にお腹が空いてきちゃったのだ。 Google マップで調べたら木の宮神社と来宮駅の間、ここから徒歩5分ぐらいのところに洋食豚一っていうお店があってレビューも良かったので行ってみます。この辺歩道がすごく狭いんだよね。向かいから人が来るとすれ違うのが大変なのだ。ちょっと気をつけて歩かないとね。お店に到着なのだ。お昼時だけどタイミングが良かったみたいですんなり入れました。席は1階と2階があって2階に案内してもらいました。来た時は半分以上空いてたんだけどすぐに席が埋まったのだ。ほんと良いタイミングで来れたのだ。店内は地元の商店街にありそうな普通のとんかつ屋さんって感じです。でも外から見た印象より店内は広くて余裕がある感じでした。テーブル席に加えてお座敷もあります。ヒレ一口カツ定食を注文したのだ。1800円なのだ。見た目からしてボリュームたっぷりだね。揚げたてで熱々なのだ。早速いただきます。肉厚でうまいのだ。ザ・とんかつ屋って感じの確かな味なのだ。衣はサクサクで中はジューシーで柔らかいのだ。キャベツもたっぷり添えられてます。キャベツは切りたてじゃないかな。みずみずしくシャキシャキしててとんかつとの相性が抜群なのだ。お漬物もたくあんと白菜がついてて
さっぱりしてます。冷ややっこもお口直しに嬉しいね。ご飯も味噌汁も美味しくてお腹いっぱいになったのだ。ごちそうさまなのだ。とても美味しかったです。すぐ近くに木の宮駅があるので向かうのだ。電車がすぐ来るようであれば熱海駅まで乗っていきたいんですけど、ここは列車の間隔が長いんですよね。ちなみに熱海プリンが駅に併設されてるのだ。狭い店内でも繁盛してるのだ。前回ここで熱海プリンを食べました。木の宮駅限定の焦がしプリンが美味しかったです。でも今回は結構混んでるしお腹もいっぱいだから見送るのだ。時刻表を見たら次の電車まで20分もあるね。20分も待つのか。それなら歩いて海の方に行ってみるのだ。駅で待ってるより散策した方が楽しそうだね。そうして海に向かって歩いている途中で糸川遊歩道に出たのだ。糸川遊歩道は熱海市の中心部を流れる糸川沿いに整備されている遊歩道です。川のせせらぎが聞こえてお散歩コースにぴったりな場所なんですが、1月なのに桜がいっぱい咲いてるのだ。予想外の光景に驚きました。人もたくさんいて皆さん写真撮影してましたね。調べてみたらこれは熱海桜という品種なのだ。日本で最も早咲きの桜として知られてて1月から2月にかけて咲くそうなのだ。そうなんだ。だから1月下旬の今でも満開なんだね。遊歩道の始まりから終わりまでずっと桜が咲いてて本当に綺麗なのだ。ピンク色の花がたくさんですごく華やかなのだ。来てよかった。今回の旅で一番嬉しいかも。電車に乗らなくてよかったです。テレビクルーも取材に来てたのだ。そう考えると今が一番いいタイミングだったのかもね。糸川遊歩道をぐるっと歩いていくとすぐお隣が熱海銀座なのだ。糸川遊歩道から 1,2 分ほどです。去年来た時は熱海プリン以外閑散としてたんだけど今日はとてもにぎわってるのだ。ほんとだね。これが本来の熱海銀座の姿なのかも。熱海銀座は昭和の香りが残るレトロな看板や建物が並ぶとてもエモい通りです。最近は古い建物をリノベーションしたおしゃれなカフェやスイーツ店も増えてるんですよね。抹茶クレープのお店があるのだ。熱海悟り本店って書いてあるのだ。美味しそうだけどやっぱり行列はできてるんだよね。並んでると買う気はなくなっちゃうのだ。熱海プリンの2号店もあります。こちらも繁盛してました。そろそろ海に向かうのだ。ここ熱海銀座から海までは歩いて5分かからないぐらいの距離です。サンビーチに到着したのだ。せっかくの海だけどあいにくの曇り空ですね。朝から曇ってたけどここに来たらどんより曇り空なのだ。青い空と海が見たかったけどね。でも1月でも人が割といます。海を眺めてる人や散歩してる人がたくさんいるのだ。熱海の海はこの背景の建物が観光地っぽくていいんだよね。山の斜面に沿ってホテルやマンションが立ち並んでて旅に来たって感じがするのだ。都会の海とは違うリゾート地っぽい景色が素敵です。なんだかんだ海って眺めてるだけでもリフレッシュできるのだ。曇り空だけど海を見ながらゆっくり過ごせてよかったです。帰りは仲見世通り商店街を通って駅に向かうのだ。今回の旅の最初に通った平和通り名店街の隣の通りです。サンビーチから10分ぐらい歩いて仲見世通りに到着します。熱海プリン1号店もあるのだ。熱海駅から最も近い場所にあるのがこの1号店ですね。今日も行列ができてるけどここはいつでも混んでるのだ。すごい人気なのだ。熱海プリンを食べるなら熱海銀座の2号店か木の宮駅の方がおすすめかも。そろそろ休憩したいからどこかのカフェに入りたいんだけどどこも混んでるのだ。1月下旬の平日で穴場かと思ったんだけど人のにぎわいがすごいのだ。空いてるカフェないかなってフラフラしてたけど厳しそうです。お土産屋さんを覗きながら最後の散策を楽しんでいきます。ということで熱海の駅前に戻ってきたのだ。ちょうど小雨が降り出してたのでいいタイミングで戻ってこれました。予定を決めずにフラッと来た熱海だったけどしっかりリフレッシュできたのだ。図書館は休館日だったけど
その代わりに1月に咲く桜に出会えたのは嬉しい誤算でした。木の宮神社の大楠からもパワーをもらえたし、とんかつも美味しかったです。熱海はフラッと来ても楽しめる場所なのだ。疲れた時にちょっと癒されに来るのにぴったりな距離感だよね。帰りの電車もガラガラでのんびり読書タイムにできたのだ。熱海と直接関係はないですが、行きと帰りのちょうどいい読書タイムも良かったです。というわけで動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。動画作りの励みになるのだ。